にちは、阿部です。今週もこの材料を使ってダイエットにいい作り置きを4品ご紹介したいと思います。それではどうぞ。1品目は白滝塩ビーフンを作っていきます。ピーマンは4つ千切りにしていきます。中の種を取っていくんですけど、実はこの種にカリウムというむくみを取ってくれる成分があるんです。なので軽く洗うんですけど、あまり神経質にならず種も料理の中に入れてしまうことが多いです。さらにピーマンは加熱することで栄養がアップします。炒め物にぴったりな野菜です。パプリカ丸々1つ使います。今回は赤を選びました。こちらも種を除いて千切りにしていってください。パプリカは色で栄養やカロリーの量が変わってくるんですけど、赤はビタミン C がなんとレモンの 1.5 倍、ピーマンの2倍と言われています。赤パプリカは特にビタミン C に優れています。スーパーで迷った時の参考にしてみてください。玉ねぎは半玉使ってこちらも薄く切っていきます。玉ねぎダイエットと紹介されるほど玉ねぎは本当にダイエットにいい働きをしてくれる野菜です。食物繊維豊富で便秘解消につながったり血行を良くしてくれる作用があるので新陳代謝を良くしてくれます。ちなみに玉ねぎを切っている時に目が痛くならない方法は息を止めて切る。そしたら鶏胸肉1枚使っていきます。皮を剥いで細く千切りにしていきます。皮を剥ぐことによって約100キロカロリー以上もカロリーをカットすることができるんです。鶏皮はカロリーが高い上にお腹にもたまりにくいので、ダイエット中は鶏皮をたくさん食べるというのは控えた方がいいかなと思います。そして鶏胸肉をプルプルに柔らかくする方法はもうこの一択ですね。塩麹、今スーパーでも手軽に使える塩麹が売ってあるのでぜひ使ってみてください。そしたらフライパンに油を敷いてお肉から焼いていきます。鶏胸肉のパサつきが嫌いな方はなるべく鶏肉を薄く切ってさっと焼くと全くパサつきなく食べることができます。この後もどんどん野菜を入れて焼く予定だったので最初の鶏胸肉は焼きすぎないように気をつけました。玉ねぎをさっと炒めたら白滝をお得用を2袋入れましたが普通に入れすぎました。味付けはソーミシャンタンのみです。白滝は食べる時や調理する時に長さがあって難しいので私は変なタイミングで切ってますが、洗った際にハサミでチョキチョキと切っておくことをお勧めします。そしたらパプリカ、ピーマンを入れて火がしっかりと通るまで炒めます。箸も通らないほど入れすぎないように気をつけてください。最後にブラックペッパーを振って完成です。調理工程には出てこなかったんですが輪切りのレモンを飾るととても色鮮やかな一品になると思います。そしたら2品目は鰹節たっぷりズッキーニチャンプルーを作っていこうと思います。ズッキーニはこれからが旬の夏野菜ですよね。その夏野菜の中でも特にカリウムが豊富に含まれているのがこのズッキーニです。カリウムは体の水分をただ単に外に出す役割があるわけではなくって取りすぎた塩分を排出してくれる働きがあるのでむくみに効果があると言われています。そしたらお豆腐の下準備です。この後の料理にも豆腐を使うので一緒に下処理をしていきます。豆腐の水分を抜いていくんですがレンジで加熱すると早く水分を抜くことができます。それでも足りないのでお豆腐の上にキッチンペーパーを乗せて重しを乗せてさらに水分を抜いていきます。そしたら卵も2つ使うので割り入れてしっかりとかき混ぜておいてください。その他に大きめの鰹節を使います。油を敷いたフライパンにズッキーニを入れていきます。全体に油がなじむように炒めていってください。そしたら豆腐を入れていくんですが水分がしっかり飛ぶようにズッキーニを避けてフライパンの底でしっかりと炒めてください。豆腐をしっかりと崩しながら炒めたら調味料を入れていきます。味見すると少し薄いなと思う程度で大丈夫です。調味料を入れたらさっと混ぜ合わせます。そしたらまた具材を避けてですね、この中に卵を入れていきます。少し卵が焼き固まったら一緒に混ぜ合わせてください。しっかりと卵の水分も飛んだらそこに鰹節を入れていきます。一つかみ入れてください。この大量に入れた鰹節がとにかくいい味を出すんですよ。あまりダラダラと炒めてしまうと水分が出てくるので鰹節を入れてからはもうさっと炒めて出来上がりです。そしたら3品目、チンゲン菜とじゃこのガーリック炒めを作っていきます。
チンゲン菜は2袋使いました。葉物野菜は低カロリー低脂質でだいたいダイエット向きではあるんですが、この野菜は根元がすごくしっかりしているのでギュッと縮んでしまう葉物野菜の中でも食べ応えがあってより満腹感を感じられる野菜だと思います。そしたらニンニクは4かけ分を薄く輪切りにしておいてください。ニンニクは食べ過ぎると副作用があると言われるほど栄養がある野菜なので食べ過ぎには注意ですが料理に上手に取り入れてください。今回じゃこも使っていきます。少し多めの油を入れたフライパンにニンニクと鷹の爪を入れてしっかりと香りが出るまで炒めます。ちょっと長めに炒めてみてください。そしたらそこにじゃこを入れていきます。ふりかけのようなちょっとパラパラとした食感にするとすごく美味しくなるので、炒めてる音がこういう感じでちょっとチリチリなるまで炒めてください。そしたらそこにどっさりとチンゲン菜を入れていきます。しんなりするまでしっかりと炒めたら調味料を入れていきます。そんなに塩気が強くなくてもじゃこ自体に味がついてるので入れすぎには注意してください。鷹の爪が入っているので結構ピリ辛なんですがめちゃくちゃ食欲をそそる味付けになってます。そしたら4品目、サバハンバーグを作っていこうと思います。生姜は1かけ分を皮を剥いてみじん切りにしていきます。生姜は乾燥に弱いので長期保存する場合は水につけておくとなんと1ヶ月も持つんです。水につけておくと栄養素どうなるのということなんですが、生姜を主に辛味成分に体を温めてくれる作用やダイエット効果があるので栄養についてはそこまで心配しなくてもいいかなと思います。生の生姜は香りも良く辛味成分も豊富なので賢く保存して長期的に使ってみてください。そしたら玉ねぎは半玉使います。こちらは今回みじん切りにしていきます。大葉は最後に巻こうと思います。そしたらサバ缶ですね、2缶使います。サバ缶の煮汁は今回使わないので別容器に入れておきます。この煮汁にも栄養がとても含まれているのでお味噌汁や卵焼きの出汁として使ってみてください。このボウルの中には先ほど刻んでおいた玉ねぎとチャンプルの時に下処理したお豆腐1丁入れてます。そしたらしっかりと豆腐が崩れるまでスプーンでかき混ぜます。つなぎとしておからパウダーと卵を1つ入れました。おからパウダーの量は生地の水分量を見て調整してください。サバ缶の骨はかなり柔らかくはなっているんですが素手で触ると結構痛いです。調理器具で混ぜるかフードプロセッサーを使うとより簡単に混ぜることができます。そしたらお味噌を入れて生姜を入れれば下味は完了です。なるべく均等の大きさで丸めていきます。生地の硬さはねこうやってギュッて握ってしっかりとまとまるまでおからパウダーで調整してみてください。普通のハンバーグ同様こちらもねしっかりと空気を抜いてひび割れを防止していきます。そしたら出来上がったのでじゃんじゃん焼いていこうと思います。今回はオーブンを使います。フライパンでも焼くことはできるんですが生地自体が生ものではないので裏返す時に生地が崩れやすいです。オーブンで焼くとしっかりと綺麗な形のまま中まで火が通ってくれるのでオーブンで焼くことをおすすめします。そしたらシソを挟んで容器の中に入れていきます。シソとも相性のいいハンバーグです。ニンニクの匂いがめっちゃいいですね。じゃこも結構しょっぱいので最後に塩コショウで味を整えなくても美味しい。今回はこの薄削りの花かつおっていうのを使ったんですけど大きめの鰹節なんですよ。でこの花かつおっていうのが本体だけを削った鰹節なんですけど大丈夫この説明。この鰹節がしっかりと出汁を出してくれてるので本当に美味しい。お米で作られたビーフンを今回白滝に置き換えたんですけどビーフンとご飯で食べてしまうとカロリーも高くなるし糖質も増えてしまうんですけど白滝に変えるとご飯と一緒に食べても全然罪悪感ないし他の具材も割と細かく刻んだのでしっかりと味がついてます。炒めた時に多分ちょっと水分出ると思うんですけどそれも保存容器の中に入れて保存している間にしっかりと味が染み込むようにしてみてください。
です。お弁当にもこれぴったりだと思います。サバの味がめちゃめちゃしっかりしてるのと、サバ、お豆腐、おから、高タンパクなハンバーグになってるので、これなんか第2のチキンサラダになってもいいぐらいヘルシーで高タンパクで美味しいんですが、ポン酢をかけて食べたりレモン絞ってかけて食べると絶対合うと思う。これ美味しい。はい、ということで皆様いかがだったでしょうか。今回もダイエット用の作り置きをご紹介してみました。ぜひ気になった方は作ってみていただけると嬉しいです。では一品でも皆様のお役に立てますように。じゃあ終わり。